アルフレッド・アルテアーガ、水で描かれた作品。日照りの6年はやすやすと過ぎ去り、乾いた顔、引きこもった頭に向けて、ついに雨の指先がやってくる。あまりに心優しい雨に貫かれた、家、濡れたシャツ、それらは乾き、濡れそぼつ四辺の森に住む。獣の口から漏れ出す修行へと変征する。6年の歳月の間、歌もなく望みも失ったカリフォルニアがあった。大気の色、水の色、どこにでもあるもの。砂漠にはその色がないと人は言う。だがよく見るのだ。影の中、文字の中を、命ある限り生命を信じるために、そして乾燥した時代に終止符を打ち、地平の上の沈黙に言葉を蘇らせるために、それは満ち溢れている。アルフレッド・アルテアーガ、水で描かれた作品。カバー朗読、御堂。ありがとうございました。